はい、ということで、はい、ということで、いよいよこの日がやってまいりました。明日はい、僕のご褒美ディナー、岐阜森田プロデューサーと僕の罰金じゃあ行きましょう。行きましょう。もう街並みからさ、そう、その BTR っぽさというか、まあそのリッチな感じというか、すごいそういうお店いっぱいあるじゃん、周りに。普段ね、よね、もう見ない建物がいっぱいあったり。そう。ということで話をしていたら、そろそろ到着。ここでじゃあ待ってたら。いらっしゃるのかな。あのチームのね、ご褒美をこの前やってきたんだけど、あ、うん、そう出ためちゃめちゃラグジュアリーだった。超豪華だったから。何やったのかっていいの言う。あ、森田さん、お疲れ様です。お疲れ様です。今車止めてきました。はい、はい、めちゃめちゃかっこいいってね、ういっつ、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。おめでとうございます。ありがとうございます。残念でしたということで、今日は外派のために、はい、ありがとうございます。このお店、六本木喜楽さん貸し切りました。貸し切り、はい、いや、すげえ。これとね、これとね、お店の方のご好意でさすがです。ありがとうございます。じゃあ早速行ってみたいと思います。はい、お腹すいた。頼もう。ありがとうございます。今日はね、ガイハのために特別なコースを料理長に用意してもらった。わあ、マジっすか。まあ、まずはまずは乾杯しようか、はい、そうですね。うわ、ありがとうございます。歯医者にはいいんですか。はい、ありがとうございます。はい、それでは長く優勝おめでとうございます。ありがとうございます。乾杯。乾杯。乾杯。ございます。いや、シュワシュワしてないねあ、うまい。うまうまいな。勝者の味だこれ。いや、もう本当にもう、ね、チームのご褒美の時も言ってたんですけど、うん、勝利の美酒ってこういうの言うんだなって話を。そういうこと。爆菜が必要だから、この業界ね。あれ、歯医者の味。歯医者の味。はい、はい、あ、箸までは。箸までは箸まではこのぐらいはさ、このぐらいはここだけはちょっと、はい、譲れない。また変わったの言ったのチームカラーの赤色のをいただきます。はい、お料理のコーススタートさせていただきます。こちら本日のコスのお品書き。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ前菜の4種盛り合わせでございます。ありがとうございます。あ、いや、違います違います、違います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。どれをどう食べればいいのか分かんないぐらい綺麗。メニュー説明してもらった順で食べるといいんじゃないですか。いただきます。あ、ちょっと食レポしてもらおう。はいはい。うまいよ。あ、もうそれ以上近寄ったら。歯医者は。はい。わ。頭、尻尾を切るじゃない。はいはいはい。でもこのまま。うわ、大人の食べ方だ。え、こんな綺麗な西京焼き見たことない。大丈夫、口に入れた瞬間からうまい。うわ、もうすごいふわっと、なんか溶けるような感じで、すっごいうまい。あ、柔らかいね隣がうるさい特製タン三種盛りでございます。こちら、はい、喜楽のタンでございます。はい、厚切りがお好きな方は必見。京都の九条ネギをタンの間にふんだんに詰め込んだ一品
九条ネギの旨味とジューシーなお肉の旨味が感じられる商品となっております。はい、今回はミニサイズで可愛くご提供させていただきました。はい、いただきます。え、どれから食べよう。うわすごい、めちゃめちゃ美味しそう。で、ナダムにも見せてあげたら。あ、じゃあ、はい、これ以上はちょっと、うん、やばやばい、やばい、いただきました。こんな柔らかいタン初めて食べた。うん、俺より多分ダメージでかいよね。これは説明しない。これは説明していただいて。お待たせいたしました。スーパーネギタン塩となっております。はいはい、焼肉喜楽の看板商品。はい、レアでも召し上がれる上質な薄切りのタンの上にネギを敷き詰めて香り付けてレモンを覆った、目でも楽しめる一品となっております。はい、ご来店されたほとんどの方が注文されるタンとなっております。はい、ぜひご賞味あれ。ご賞味あれ。レモンがめちゃめちゃ効いてる。めちゃめちゃ効いてる。めちゃめちゃうまいっす。これ女性好きでしょ。あ、そうですね、確かに。続いては上タン塩となっております。はい、希少部位のタン元に最も近い上質な部分を絶妙な厚にカットし、シンプルに塩コショウで味付けしております。はい、旨味や甘みが存分に感じられる一品となっております。ぜひご賞味あれ。かわいそうだから、さすがにさ、3枚目はさ、ちょっと5センチ以内でいいよ。めっちゃいい匂い。ちょっと待ってめっちゃいい匂いですよ。めちゃめちゃおもろい。めちゃめちゃいい匂いですよ。うまいか、おいしいですか。美味しいですか。はい、美味しいです。めちゃくちゃうまい。美味しいです。うん、あ、本当に甘いんだ。三種とも全部違う全部食感で。違うんだ。カニ心情とミスジのお椀。そう、カニ心情。カニ心情食べたことない。これお椀っていうのはまずは、はい、出汁を出汁をする。ちょっと味見していただこうかな。どうでしょう。すっごい上品なお味がします。あ、いただきます。うん、やっぱちょっとよだれ垂らしながらハフハフしてる人には食べられない味かもしれない。ああ、なるほどね。上品にいればいい。じゃあ次そろそろあれかな。そうですね。うわー、すげー。じゃあね、せっかくお肉来たんで、はい、はい、ワインオープナーもありますんで、開けますね。はい、ありがとうございます。はい、オーパスワンを開けますよ。へぇ、早い。うん、美味しい匂いがしますよ、皆さん。どうぞ。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。グラスだけ。はいですよね。はい、知ってました。戸惑ったね、よね。ビデオビデオ、すごい。あ、これでもガイハに大人の味かな。いや、まあ、美味しいです。美味しい。飲んだ後がすっきりしてるでしょ。すっごいすっきりしてます。ナダムファンの皆さん、ここはちょっとだけあげてみたいと思います。よかったね。きた。はい。本当に。でも味はわかるから。あ、あ、おー、あ、すごい。香りがなんか普通の普段飲んでるワインと全然違います。そりゃそうでしょ。そりゃそうよ。そりゃそうよ。ね、この肉に合うワインということで開けさせていただいたんですけども、はい、さあここでゲームをしたいと思います。ゲームですか。はい、ということでね、森田プロデューサーが特別に、鑑賞だけではかわいそうなので、ナナム君にもチャンスを与えてあげてくださいということでね。はい、V 当てクイーン、よいしょー。じゃあまず読み上げてもらおうかな。はい、はい、で、うん、4択で、うん、1、片三角、片三角の2、ランプステーキ、ランプステーキ、3、喜楽のシャトーブリアン、シャトーブリアン、4、イチボということで、この4択から。ちょっと難しい。そもそもまず食べたことある部位がてか見たことある部位がない。じゃあ一番下の、はい、一番下のお肉から。はい、
あ、これ焼き上がってから答えようか、じゃあ。そうですね。おー、読めました。おう、あ、来たよ。あ、あ、ご飯、これは七分目、いいんですか、いや、いいんですかって、当たんないと食べれる。あ当たんなかったら、よし、当てるぞ。そうね、つまりこのお肉はイチボで。ファイナルアンサー、ファイナルアンサーで。いやー、とうとう、とうとうか、とうとうですね、とうとう、とうとう食われちゃうかな。一番下のお肉、正解はイ、イ、片三角です。はい、どうぞ。ありがとうございます。はい、いただきます。ありがとうございます。はい、いや、もう本当にさすがですね。ありがとうございます。さすがだな。いや、知らんよ。うん。うん。これが片三角か。その、森田さんいらっしゃる前に、今日は罰ゲームだから、僕は、もしお肉が食べれたとしても絶対に食べないって豪語してたんですよ。本当に？そうなんです。あら、もう食べないからって言ってたから。やめろって食べないって言ってたから。やめろって、わざと間違えた。やめろよ、やめてくれよ。俺は食べたい。わざと間違えたじゃないの。違うの。違う。じゃあどうすんの。食べたい。食べたい。ステーキっぽいのをやめて、この子にしようか。あー、ここに残っているのが、シャトーブリアン、イチボ、はい、ランプステーキということで。おぉ、ちょっと、ちょっと森田さんの優しさが出ちゃったかな。いや、優しいかどうかは別ですよ。いやー、マー君が、そう、あの、チームのご褒美終わった帰りに、その、明日、絶対ナナムに食べさせちゃダメだからねって、釘を刺されているので、マー君、僕は食べるよ。僕は絶対食べます。あと、なんなら安倍旬とかも絶対食べちゃダメだよって言ってたからね。嫌だ。嫌です。いや、まあでもここでちゃんとお肉当てられたらね。そうですね。そう、当然の権利ですから。はい、じゃあ決めました。お、もう、はい、おお、どうしよう、待って、信じたら、信じたらこうなるんだけど、しん、あの、森田さんの食べさせたくないっていうこのエンタメ魂を読んで、逆にガチで食べに行くかっていう。いや、どっちでもいいよ。うん。森田さんを信じるも信じないもんね。そう、食べない方が美味しいけど。そうっす。なるほど。でも、でも当てに行くのも生ムっぽくていいよ。うん。じゃあ行きます。はい。はい。このお肉は、シャトーブリアン。もうやめてよ。はい、正解はどっち？ランプステーキ。ランプステーキでしたね。なんで？森田さん、ステーキなんすね。これステーキじゃないの？ね、ちょっと、これがランプステーキだよ、覚えときな。最低。めっちゃうまい。今まで食べた中で一番肉肉しい。じゃあ次の出題行ってみようかな。はい、うん、うわ、美味しそう。これはステーキじゃないからね。そうですね。はい。うわ、めっちゃ。今聞こえた？これはステーキではありませんよ。うわ、何三角だと思う？え、片三角。片三角。あ、ごめんごめん。あ、ね、口が滑って。はい、美味しそうになりました。はい、ありがとうございます。さあ、さあ。これはどっちなんでしょうか。これは、これは、これは、いい、もう言って。まだ二択なんだっけ。そうですね。生姜焼きと生姜焼きとねえ、森田さん。生姜焼きとあの、これは、いちご。いちご、いちごです。いちごでお願いします。ファイナルアンサー。とうとう。ファイナルアンサー。一回で書いていい。一回だけ変えてもいいよ。いや、変えないです。あの、イチボ。これは、正解は、イチボです。おめでとうございます。じゃあ、
米持つの早っ。うわー、美味しそう。こう、それでもいい。それでもいい。いいんですか、うん、ちょっと手震えてんじゃん。大丈夫それ。お米の味しかしなくならん。確かに大丈夫。うまっ。いいか。止め飛ばし。まず結構薄切りだから、もっとなんかさっぱりしてるのかなと思ったんですよ。うん、でもこの薄切りでもガッツンってくるんだけど、わさびとこう合わさってちょうどバランスよくなって、でご飯と一緒に食べたら甘いんですよ。おお。もうえこの超うまいっす。よし。君はラップ得意だって噂を聞いたんで、シャトーブリアンをリリックに乗せてちょっと一発披露してもらって、自分のエンジンをかけようとしてるラップの。あ、そうですそうです。リリックを紡いでるわけ。店長にジャッジしてもらうか。いけてたラップかどうか。いけてたラップかどうか全然考えてたもん。そんな生でいくんだ。わあ、そんなんでいくんですね。わお。うわあ、すげえ。店長さんのラップとか聞かれ。そうですね、詳しくはないですけど。ちょっとはい、いきます。フリースタイル。フリースタイル。まあフリースタイルって言ったらフリースタイルですかね。お肉の全盛期向かうとこ六本木フォールはありえんね、焼いてくぜシャトブリアン。どうですか、お願いします。テンペストになぞらえて。店長、自分の曲のラップを文字って、はいはい、冷静だな店長。食べたいこのソウルと言いますか、それはかなり伝わりましたね。はい、はい、じゃあ店長、これかこれで、これかこれで、こちらで。おー、やったやった。優しいな、優しいな。ありがとうございます。気楽の店長、優しい。え、これ負けてもこんないいもん食えんだね。いいね、コンテンツなんで。コンテンツですね。大好きです。だって、ウニとオーランとトリュフとシャトーブリアン。何そのコンビ。通風の人は食えないよ。そうしま す, ます。あのね、めっちゃくちゃさっぱりしてる。めっちゃくちゃうまい。俺、20代でシャトーブリアン食べれると思ってなかった。いや、よかったね。いただきます。よかったな。箸が震えてる。よかったな、ほんとに。震える箸。ほら。トマークさん。マロ。おいしいお肉食べてごめんなさい。罰ゲームじゃないんです、これは。ご褒美です。ウニうまそこ肉もうまい、ウニもうまい。勝者、勝者、勝者みたいですよね。次に来た料理が、フォアグラと貝の実のステーキ。ステーキになりますね。あと特選和牛ハラミ。うわー、これか。うわ、これですね。ありがとうございます。はい、お料理も後半戦になってまいりました。はい、でちょっとお二人のデビュー前のお話をしていこうかなって。いや、1年前の自分、若っ、もはや若っ。ちょっと吹けた。俺は震えてんだよ。めっちゃ震えてる。めちゃくちゃ緊張した。ちゃんとしてくれ。あ、しんどい。しんどいんだ。歌唱審査は。つらい。ああ。いや、ダンスもね、いや、でもダンス難しかったよね、本当に。そう。ね。めちゃくちゃ練習したけど、なんか本番ステージに立つと、全部が狂っちゃった。ああ、ね。いい子だねって。
みんなでいい子だねって言ってたの。ああ、そういう思い出した思い出した。あ、そんな貴重な裏話を。そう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 。はい、じゃあ帰る。うわーやだー。やだー。可愛い。いやです。少年だよね少年。いやです。本当にめっちゃ緊張してた。え、なんか田舎から出てきたてみたいな。いや本当にそうですよね。いや。うわきっあれ後ろに奥くんがいんじゃないの。そうですね、あの奥山さんがあの隣でした。あ、いや本当に隣の奥山さんが本当に、ね、結構忘れてるもんだね。でもね、でもガイハは声はインパクトあったんだよね。なんか何やったんだ。僕が一番最初にやったのは、うん、安倍俊が今やってる子飼い付きをやってた。それって自分で選んだやつ。そうですね、自分で、その今僕がやらせていただいてる一色和沙と子飼い付きくんとどっちかかなって思ってたんですよ。なるほど。一色和沙は多分ピアノが上手い人がきっとやるんだろうなって僕すごい思ってて、うん、そのピアノその時は僕まだできなかったから、うん、あのじゃあ子飼い付きくんの方ちょっとチャレンジしようと思ってオーディションは臨みました。なんかパーソナルな会話ってあんましなかったですよね、うん、結構こっち側も情が入らないようにしてたからオーディションって。多分あの時はめっちゃ嫌な審査員軍団だったと思う。僕の印象とかってなんか今とその時とでなんか変わったりとか。いやいや、あの見た目だけでも見た目なんですよね。全然違うでしょ。今日歩いてくる時に話してたんですけど、その AGF にそのオーディションの当初に出させていただいた時に、うん、あの僕に話しかけてくれたのがナナムだけで、うん、ナナムの話をしたのも僕だけだったらしくて、うん、この二人はその何か何かと縁があるよねって話をしてて、なんか今日一位飛びりだねって話をしてたんで今日二人でここに来れてよかったなって、うん、森田さんとこう1対1でお話できるっていう機会があって、ねね、まあ、痛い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 。そういうところ。そう、今俺消えたんだと思って、今俺消えましたね。すごい、今俺2人でって話したのに今俺消えたんだ。違う、ミラクル。違う、そっか、ミラクルナナムっていう芸名する。距離が近いっていうのを表現したかった。ものすごいものを持ってるな。はい、あ、なんか次来ました。もうすげえ来ました。もうね、これたまんないよ。和牛釜飯ご飯ですね。中身でスープ入ってる。すげえ、宝石箱や。マジか。あ、いつもより多めに削ってますよ店長。ありがとうございます。定番の高級、釜飯。すいません、ちょっと、はい、うん、説明いいですか。どうぞどうぞ。こちら究極の和牛釜飯ご飯トリュフがけ。詳しいの。結局の創業当初からある和牛、ズワイガニ、イクラ、ウニ、キャビアが乗った高級食材のオンパレード釜飯、はい、既存のメニューに今回はなんとトリュフ付きということで、はい、究極の名にふさわしい一品です。ありがとうございます。ぜひご賞味。詳しいですね。ここで、はい、ね、はい、はい、この特別な釜飯を、おこれだぞ。一口釜飯。うわ、一口釜飯。斜め用に取ってあります。食べたい。いいな。食べたい。食べたいです。これトランプがあります。4枚。おお。この4枚のトランプの中で、斜めの7、スペードの7が1枚だけ入ってます。はい。これを引けたら、引けたら、これを食べる権利を得られます。ナナムの性格からどこかな。はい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 、はい、これで言ってみたいと思います。僕の性格を読んだんですか。プロファイリングした。ってなると端っこを取ると予想したと思うんですよ。なぜなら僕は直感で生きる人間ですから。お、端をこう行きたがる。あれ、引くんじゃなくて一個一個取ってって最後の一枚を斜めにするってのかっこよくないですか。ルール変えんなよ。あ、そうそう。長くなんだろ。すいません。いやもう長くなんだろ。メンタリメンタリ。そんなで尺使えないよ。もうお店もそろそろ時間なんです。
気を取り直してすいません。すごいな、森田さんにこんなに突っ込みさせるの七尾だけよ。いや面白かった。すごいな。じゃあ、まあ、サクッといきましょうか。俺は食わしてあげたいの。そうね。どうですか、せっかく来たら。知らんぞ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 。全部知らんぞだった。全部知らんぞだ。直感っていうのは First impression。 これだ。おめでとうございます。嘘でしょ。おめでとうございます。すげー、やった。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。トマくん、あのやったー、ありがとうございます。それをおかずにご飯食べるでしょ。うん、本当に食いそう。あ、でも全然、あー、おいしい。え、すごい、イクラが一番最初に来て、はい、次、ウニ、はい、カニ、カニ。あ、すごい、とりあえず食べてほしい、本当に。一個一個の個性が光ってます。でも全体がしっかりまとまってて、もう本当めちゃめちゃ美味しいです。あれってことは BTR ですか。あ、そういうことか。いや、そういうことじゃないと思うけど。そういうことにしとこうか。もうさ、罰ゲームなのにさ、うん、一番はしゃいどるやん、もう。一番はしゃいどるもん。食べましょうか。いただきます。あ、でも食べちゃった。あ、食べました。あ、食べちゃった。いいです。おかわりをいただきます。いや、無理です。だって罰ゲームできた。もう忘れてるだろ、お前。でもじゃあ全部乗せでいただきます。わお、おいしい。優勝してよかった、本当に。なんか同じこと言いたくないけど、全部ばらけてますね。ありがとうございます。ごちそうさまです。BTR としてはもう自分のできる限りはまずこれまで通りやっていくんですけども、どんどん新しいことというか、自分なりにみんなを、あの見てくださるみんな、皆様を楽しませられるように、なんか一個一個吸収して自分の力として、それをパフォーマンスでこう表現できるように、歌で表現できるようにしていきたいと思ってます。 BTR として大きな舞台でライブができる人間になります。とりあえず今日は本当にこんな豪華なディナーをご覧にありがとうございました。そうですね、さらにさらに BTR が大きくなって、大きなステージで、あのパフォーマンスをするにふさわしい人たち、人間になれるように、もうより一層もちろん頑張ることはもちろんなんですけれども、その僕実はその声優としてはお仕事いただいたのがこの BTR が初めてだったんですよ。なので、その僕のこれから歩んでいく声優人生において、 BTR が初めてのお仕事で良かったなっていうふうに、僕自身ももちろんですけど、制作や森田さんが、あ、ガイハの初めてのお仕事 BTR だったんだよって自慢できるような男になります。改めて、うん、今日は森田さん一日僕はディナーをご馳走して、ご馳走していただいて本当にありがとうございました。ありがとうございました。はい、頑張ってください。頑張ります。そして木楽さんもね、はい、ありがとうございました。木楽さんも本当にありがとうございました。ありがとうございました。もっとでっかくなって、またプライベートでも来れるように頑張ります。頑張ります。そうだね、はい、プライベートでね、もう森田さんとにもうね、行きましょうって言えるぐらいでかくなりますね。うん、うん、頑張ります。今度は怒ってね。もちろんです。頑張りますって言おうとしたら、もちろんですって言われちゃった。もちろんです。しかとしかと言うことになりました。緊張した。頑張ります。